どうもどうも皆様、こんにちは、MG でございます。ということでですね、今日サムネを見ていただければわかるんですが、なんとですね、今までは、ムツゴが誰かが女体かって書いてあったんですけど、今日はですね、もう一末って決めつけております。なんでかっていうと、私の動画にですね、ついに、12月の14日にですね、なんとお呼びすればよろしいですか、瀬口愛花様でよろしいですか、瀬口愛花様でよろしいですか、愛花さんですか、愛花さんですか、めぐかさんですか、きっとですね愛花さんだと思いますが、コメントをいただきまして、その方とですね抹茶さんが、やり取りをしているのを私は拝見しました。コメントのそういった返信はですね僕のところに通知は来ないんですが、いろいろ見返してみたらですね、来ておりましたので、とうとうですね今日は一末をやっていこうと思います。本当に瀬口愛花さんありがとうございます。ありがたいわ。ありがたいわ。やっぱね、ちょっとごめんね。ちょっと今日すごく興奮してるから、ちょっとあと2、30秒だけ話させて。なんて言うんですか？一末が女体化するじゃないですか。したとすると、こう、仮にそれがですね、女体化しました。それが女性として可愛くても、たとえ可愛くなくても先に言ってきます。絶対にね、一末が女体化してるってだけでいいんですよ。わかるかなこれ。わかるかなこの感じ。この一末が別に女体化してるから、もう何でも許されちゃうみたいな世界観わかるかな、僕だけわかるということで、じゃあ早速やっていきましょう。画面をクリックタップしてスタート。始まった。今日はね、一末に飲んでもらうから。飲んでもらおう。ああ、暇だな。そうだね。てんてんてん。あ、ここはですね、一応初めて見ていただく方もいらっしゃるかと思いますので、全部読んでいきます。ちょっとお時間ない方はちょこちょこ飛ばしつつご覧ください。チョロ松てんてんてん。カラ松てんてんてん。一松、え？一松何黙ってんの？今日君が飲むんだよ。ああ、もう興奮してきた。とど松てんてんてん。ねえ、暇じゃねえ、なんかしない？あ、おそ松、いいこと言うね。M 字松も参加したい。あ、ごめんね、M 字松とか言っちゃって。あ、いいよ。なんかしよう、粗末。何する？女体化する、なんか遊びとか知ってたらやる一緒に。なんか女体化するゲームとか知ってる？そうだな。なんかするって言っても何をするんだ？働けよ。いや、まだ働かなくていい。女体化してからでもいいかな。うるさい。あ、もう今日は許す。今日はね、ちょっとここから、何すっかな。てか、十四松は？多分、野球じゃない？君は野球より気にすることはあるぞ。もうやべえ、今日やばい。そっか、野球か。あー、マジ暇。働け、トドマツうるさい。あー、ここで、まあ、ここら辺で帰ってくるわけですよ。あ、おかえり、十四松。ただいまっする。おかえりって、お前何度言ったら玄関破壊する癖治るんだよ。おかえり、十四松兄さん。おかえり、マイブラザー。おかえり。今日、女になるんだ、一松。頼むぞ。頼むぞ、おかえり。ねえねえ、みんな見てみて、デカパン博士からこんな薬もらったよ。ん、どれどれ、これレンタル彼女の時の薬じゃん。ぜひぜひ知らない方はおそ松さん10話をご覧ください。美少女になれるっていう、そうだよ。だからみんなでゲームしない？いいこと言うじゃん。十四松、しようよしようよ。今日はね、ちゃんと、なんていうの、6個コップを用意して、何、誰が飲んだからなっちゃうみたいな。ごめん、僕ちょっと興奮してて今日日本語下手くそ。もう今日やばいからマジで。ちなみにもう今深夜だから。本当に。は？ゲーム？うん、ルールを説明するね。まず一つのコップに水を入れて、その中にこの薬を入れて溶かすの。で、何も溶けていない普通の水が入ったコップを5個用意して、薬が溶けたコップとシャッフルして分かんないようにするの。要はですね、コップが6つございます。うち1つがですね、女体化するお薬が入っていると。まあ、今日はですね、それを公平にやってこ。公平に。瀬口愛花さんのコメントとか忘れてね。公平にやってこ。公平だよ、一松。一松公平だからね。OK、分かった。飲もうよ。飲もうよ、じゃない。そう、今日は公平。それで1人ずつ飲む。つまり、この中で、誰か1人が女の子になるってこと。いいよ、やってこ。なるほど、なかなか面白そうじゃんか。グヒ、今日は俺の番か。フヒ、ちょ、お前ら変な妄想すんなよ。僕だったら最悪、絶対こいつらにいろんな変なことされるでしょう。ふ、俺のことは好きにもしていいぜ。好きにもじゃない、好きにしていいぜ、マイブラザー。よし、じゃあ始めるか。よし、始めよう。はい、ということで、瀬口愛花さん、そして抹茶さんのやりとりから教えていただきましたコメントでやっていきましょう。まずは右上を押します。はははで、次が右下。ははは今ちょっとサブ PC の画面で見てます。で、もう一回右上、左上で押したらなったよ。本当に瀬口愛花さん、本当にちょっと信じるからね。これ一発撮りだからごめんね。違ったらそのまま動画になります。よし、シャッフルしたな。じゃあ飲むぞ。せーの。
クル樹脂末ボエーは俺じゃない樹脂末じゃないの、なるほどね。お粗末俺もおお粗末じゃないってことはもう4分の1だぞ 25% とどまず俺も違う、きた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 、はチョロタンも違う、はきた、はっはっはっ、はあ、なんか落ち着いてる、一松っぽくて可愛い、なんかあのわかる、一松のさぽやぽやっとした感じが、え、これ一松やべえな、これやべえな、可愛い、はまあ俺みたいなクズがにお体化したところで何も変わらないんだけど、いや一松何も変わらないっていうか、なんて言うんだろう、一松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 ごめん、なんか日本語が出てこない。女体化する前の君も好きだよ、女体化した君も好きだよ。なんであのさ髪の毛のここにさあのチーザみたいな、チーザの真ん中くり抜いたやつつけてんの、おつまみなのそれ、何それ、これ靴ひも、靴ひもじゃない、なんだろう、わからない、こんなんつけたことがない。変わりまくりだよ一松、そんなことより危ない危ない、勢いが危ない、あれを揉ませろよ、え、ちょ、何その顔一松、いや、やめろ、はっ、んだよカラマツ、今兄弟とかそういうのじゃないんだよ、わかるか、ここはノベルだぞ、何しても許されんだよ、いや、ごめんおそばつ、今 YouTube、 ごめんあまり過激なことはやめていただきたいが、まあ揉むぐらいなら許そうじゃないかいいぞ、そうそう、特にね僕たちクソ童貞ニートだから、兄弟が女の子だったら最高でしょ、ベッキーだね、ベッキーだね、本当だよドラえもんスターのもめ、だだだだだだだ、兄弟でここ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 だだだだだって、いや動揺しすぎ、ちょっと待って一松がやばいな、ちょっとしばらく見てたいな一松、素敵だわこのなんか無限にコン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 するやつ置いてあるのがね、ちょこちょこ気になってきた、今日この頃皆様いかがお過ごしでしょうか、本当にそう思ってるのか、本当だとしたらそんな反応しないけどな、女子とは一体、あ、女子といたいでしょ、喋りたいでしょ、常に触れてみたいし触れられたいでしょ、常に、そうそうだけど、でもダメだ、い一松に触ったらたとえブラザーたちだと許さない、うるせえクソ松のくせに生意気なんだよ、うぐふ、なんで制作中です、はあ、ふざ、おいおいおい、ふざけんな、いやひどくない、そうだよ、ひどいよ、クソ松のくせに、クソ松のくせに、うわー、ひどいよー、猫さん作って、そしてランキング1おめでとう、ちゃんとエンディング流そうね、今日は最後まで今日はエンディングちゃんと最後まで流す、あー一松よかったよー、一松めっちゃ良かった、また会おうね会おうね一松、またすごい良かったです、ということで私のですね、女体化シリーズも結構いろんな松をやってきましたが、まだやってない松いたっけな、トド松やったっけ、トド松やったかなっていうくらいの記憶なんです、オソ松はこの前やったの覚えてるんですけど、トド松やったっけなっていうことで、まあ、ちょっとですね、またぼちぼち自分の動画を見返してみながら、やってない松がいたらですね、やっていきたいと思いますので、ぜひぜひよろしくお願いします、はぁ、よかったよかった、あとですね、これからも引き続き別のおそ松さんのゲームは実況してい、きたいと思いますので、ぜひぜひ、チャンネル登録そしてグッドボタンもよろしくお願いします、まあ、皆様もぜひですね、ノベルちゃんで遊べますのでやってみてください、いいですよ、ブラウザで遊べるんでね、結構気楽にできるんじゃないかなって思います、で一松のやり方わからなくなったら僕の動画また見返してください、いやーよかった、本当によかった、おそ松さんありがとうございました、そして猫さんもありがとうございました、では時間ない方はここでお別れとなります、バイバイ、あ、グッドボタンと登録もぜひぜひお願いします、はぁ、あ、ちゃんとねエンディング最後まで流さないと、エンディング流した方がいいですよってツイッターで言われたんで流していきましょう、じゃあ僕が今飲んでるもの、豆乳飲料ココア、美味しいですよね豆乳、 MG さん割と豆乳とか好きなんですよ、豆乳はですねちゃんと1日1本飲むようにしてます、これは 200ml しか入ってないですけど、ビタミン D が入ってるってよくわからないことが書いてあります、あーもうエンディング終わりだ、
プレゼンテッドバイ猫ということで、ありがとうございました。みんなバイバーイ。